はい、ということで毎度お会いしてございます、はい、はい。今日はですね、はい、あのこの間あの来てたお客さんがこんな話をしたれてまして、うん、まあ、ちょっとあの少し盛りますが、盛る、すごい盛るよ。100食やん。100食するよ、うん、大体あの俺の話は 150% 増しぐらいにはなっとるけどちょっとリアルやろ。普段から大体ちょっと ちょっとリアルな数字で、ではその森気味な話なんですが、はい、あのまあその人な、うん、あの趣味で釣りをしょったんやって、はいはいはい、まあそういう趣味の人結構多くて、うち来るお客さんとかでも、うん、あの趣味で釣りしょる方とか結構おるんやけど、まあおるよね、うん、まあもうその釣りの趣味をもうほぼやめたという方がいらっしゃって、うん、なんでやめたんすかって言ったら、うん、釣り場がどんどんなくなっていくって。釣り場がなくなっていくの、なんでなん、それ環境破壊によって。いや環境破壊とか、まあそんなことなんかなって思ったら、うん、いやあのどんどん禁止されていくんです、そこでするのが。あ、昔やったらそこらの池でできよったやつが細々とな、はいはいはい、できよったんが、なんかもうここ釣り禁止ですって看板立てられたりとか、うん、例えばそのなんか海側やったらなんかトラック屋さんとかその海運屋さんの荷降ろしとかそんなんするとこの隅っことかでちょっとやらせてもらえよったんが、もう入っただけでもうめちゃくちゃ言われるようになったりとか。それでもわかる、うん、俺いつもあの大林モータースに行く道中にあのでっかい池あるやん、うん、ああはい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 、ありますね。あっこにめちゃくちゃ路中しとんやん。おるな、ほんでもう道にクソほどはみ出して止めとんやって。おるおる、あれ危ない、あれな、うん、とかいうのがまあありまして、うん、でまあだんだん禁止になっていくと、でもうそれでやめたと。でまあでも時代ですからねって言ったら、そうなんですよと、時代が悪いんですって言って。要は今インターネットだったりだとか、うん、SNS だったりだとかがめちゃめちゃ普及してるじゃないですか。それで釣り場の情報が共有されたり、ホームページとかで特集されたりしてしまう。そうだから昔だったら穴場のスポットで、もうあのその、はいはい、狭いコミュニティの中で、こう、みんなで、こう、なんていうの、そこの場所を、まあ、例えばその、めっちゃええとこあるよ。めっちゃええとこあるよ、とか。で、あと、この辺はちょっと緊張の何々さんっていう人だけ、やっぱちょいちょい見に来るけど、その人はニコニコしとこうね、みたいなとか。まあ、それが例えば釣りじゃなかったとしても、まあ、昔僕がまだね、あの、現役 VV の頃とかは、いや、もうあそこの、コンビニであの集合やけど、みんな絶対あのコンビニに入ったら何かを買うんでって言ったりとか。 あるよね、あるやん、そういう地元ルールじゃないけど、でもマナー悪そうなやつには教えんとこうとかな、そう、とかもうなんならマナー悪そうなやつが来た時には締めに行こうみたいなとかあったじゃないですか。それが今この SNS だったりインターネットの普及により、なるほど、アホにも一応前の市民権が与えられてしまうっていう。うちの近所でちょくちょく家の近所であろうが、うん、撮り鉄、撮り鉄、おー、あのあれ写真撮るやつ、電車の、はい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 、はい、あれくっそ迷惑やわ。マジで、え、だって踏切の中に三脚立てて写真撮る。マジで、うん、ほんまに、うん、で車一台通れんようになるんやって。そりゃそうじゃん、俺いつもホーム全力で鳴らしまうそうなるよな、なる、ほんまに。いや、なると思うわ。やけん、あいつ頭おかしいで、ほんま。いや、だけん、その、なんて言うやろうな。多分、昔やったら、うん、その、教えられないような人たち。うん、だから例えば、コミュニティとか、俺もそうやったけど、あの、アホがおったりとかしたら、うん、まあ、なんなら全力でそのアホをさ、あの、しばき倒したりとかさ、うん、あの、なんなら、あの、みんなで寄ってたかって、あの、お前もう二度と来んだよとかって言ったりとかさ、うん、ちょっとやん、うん、ですよ。で、あとはもう、こっそりこうその場を広げたりとかしながら維持管理をしょったやつがやな、もうあのちょっとアホがそういうあのなんか情報を知ってしまってすぐイキリに来るわけですよ。イキリに来る、なんかこれはやっぱ良くないですね。良くないですね、良くないですね。いや別にそのいいんで、うん、そのまあね、撮り鉄でも別にいいんやけど、うん、まあ、せめてさ、その、うん、邪魔にならんようにとか、はいはいはい、マナーとかね、はいはいはい、まあ、写真撮りたいのはいいよ、はいはいはい、ね、釣りするんでもいいやんか、と思うよ、いいと思うよ、うん、ただ人の迷惑にならんとこでせえと、うん、そう、あのでなんていうの、そのやってる行為が、うん、その迷惑だと思ってない、まあ、思ってないんやろうけどわけよ。やし、そのなんていう、こっちはこっちで多分自分の趣味を楽しんでいるのに、うん、なんでそんな外野に言われなければいけないんだぐらい多分思っとるはずない。うん、
アホなんでね。そう、アホなんでね。理解力が低い。理解力が低いし、その人の気持ちを察するっていうこともできんし、まあ、なんなら、何？その空気もまあ、もちろん読めへんわな。読めんでしょうね。読めんよな。いや、ほんまに。だから、ほんま昔やったらもう、なんかケチョケチョになっとってはずの人たちに、うんうん、このなんて一定の市民権が与えられてしまった今のこの SNS 社会、そしてインターネット社会っていうのは、そうですね、これはもうね、諸悪の根源ですよ、確実に。だってこうやって我々だったり私だったりがこうやって発言する機会が得られてしまうわけですよ。ほんまやで。1階の車屋が偉そうにってまた言われるで、ほんま、わけのわからん金髪メガネが。そうなんよなぁ。でもだけなんかそれがすごいなぁと思ってさ、マジで。まあ確かになぁ。でも、うん、まあそれで言ったらその、まあ、車とかなんでも一緒やか、うんうん、なあ、その昔はその、うん、もうその、うん、知ってる人だけが集まって楽しんでる走り場とかさ、はいはいはい、そうですよなあ、ああいう、ああいうパーキングとかで今つるむんとかもそういう弊害があったの。そうやろうなぁ。だけそのな、その趣味を楽しむのはええと思うし、その自分の好きなことを楽しむっていうことは全然ありやと思うんやけど、なんて言ってひっそりしとったわけですよ。そうですね、はい、あの我々は我々はどっちかっていうとそんな大手を振ってそのなんていうの、そのやるっていうよりかは、例えばさ、その釣り場とかも釣り堀でやる分には大手振ったやって、金払ってな、釣るとこなんで、ね、釣るとこなんでね。でも例えばその、まあ、俺もつ俺めっちゃ釣り宣言分からへんけど、うん、まあ、例えばその人の敷地をお借りしてやることとか公共の場を借りてやることになるわけや、はいはいはい、まあそうやな、公安とかやって基本はその、うん、こう公の場所やし、うん、あの不当みたいなとこでも、うん、もう危ないから、あのあれ最近はら柵みたいな、ハレインに柵とかしとったけど、みんなそういう声で入ってるやんか。そうやんか。ということはやっぱアウトローな行為。そう、アウトローな行為なわけよ。だからもう本当にすんませんすんませんすんませんっていう気分は大事やと思うし、なんならこうなんて言ってんかな、もうちょっとこう、うん、あの使わせていただいてもらってありがとうございますの気持ちはいるやんか。いると思う。それは多分その公の場でする趣味って全部そうやと思う。まあね。例えばさっき言ってくれた撮り鉄やってそうやんか。別にその電車の写真を撮ることは悪いこととは言わないけれども、うん、みんなが使う場所なんやけん、みんなが気持ちよくしましょうねとか。そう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 。そう。そこら辺の、なんていうの、その意識というか、うん、あれが、こう、欠如すると、多分、せっかくいい趣味だったりだとか、うん、せっかくこう、いいことをしているのが、批判されるわな。そうなんよ。だから、まあ、今までこう、まともにやじょった人とか、うん、今までその辺に気使ってやじょった人までもが、まあ、同じ看板ですわな。同じ看板で同じ嫌な気持ちになって、うん、そして人口が減っていく、その趣味の。はいはいはい、はい。そしたらもう、その趣味が衰退していくと。はいはいはい、ほんで、またあれやな、そうやって SNS で拡散することによって、あれやな、はい、はい、インターネット警察が発動して、そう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 、けしからないって言い始めて、追い回されて、そうで、またまともな人たちほどそういうのに敏感やけん、あの、あ、そんなこと言われるぐらいだったら俺ら趣味をやめていこうって言って、また凝り固まった人たちだけになっていって、よりそのなんていうの、空気が読めない純度が上がっていって、もうその趣味がどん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 世間様から、もうあのそんな趣味をやってるなんてみたいな。辛いな。そうなんよ。だからやっぱね、SNS やインターネットね、悪です。もういや、まあ悪な。インターネットのおかげであれじゃないですか、金髪メガネのお店は。あ、そうですよ。客層が良くなったんじゃないですか。おっしゃる通りですよ。以前はそのもうアウトローな人しかおらんかったじゃないですか。アウトロー。まあでもアウトローばっかりの時の方が、縁で、ある意味。ほんま？じゃあ戻しますか。うん、いや、ちゃうんすよ。発信やね。元々はアウトローばっかりやった、はい、うちは。で、そこから、はい、まあ、あのね。普通が来るようになった。そうなん。ああ。だから、昔の純度知っとるでしょ？知っとる。昔の純度知っとる。もうあの工場なんか煙もくもくやったで。タバコの。そうやろ。だけあの頃やったら普通の人も来んわけよ。まあ、来んわなぁ。来んや。あれ無理や。で、あれはでもあれですごい良かったよ。で、そっから、なんか、微妙に、ほら、あの、まあ、自転車を、だから、ほら、うちのじいちゃんばあちゃんが亡くなって、はいはいはい、亡くなってというか、仕事あれせできんようになってきて、自転車をやり始めたやん。お父さんの時間が自転車がで取られるようになってきたんか。そうすることによって、はい、まともな人たちが増えてきて、
まともっていうか普通の人、普通、うん、いわゆる普通の人たちが増えてくることによって、うんうん、これが多分な今のあの SNS、はいはいはい、もうインターネットみたいなもんですよ、大橋モータースでいうとこの。でそうすること、まあ、本来求めてない客層が入ってくるよ。そうそうすることによって純度が下がり、はいはい、もういろいろ大変になり、で今逆にこのインターネット SNS があることにより今こうやってまた純度をこうジュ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 ってしてるっていうところですね。なるほど、煮詰めていって、ね、煮詰めていってます。なんでもうちょっとで多分カラメル色になってくると思うんで、はい、まあちょっとでいい色の玉ねぎ多分できると思うんで、はい、まあ、美味しくなってくるじゃん。美味しくなってくる、美味しくなってくる。だけどそろそろ多分いいカレーが作れるようになったと思うんでね、はい、まあ皆さんもぜひね、またそんな純度が高まったカレーをね味わいに来ていただけたらと思いますので。お腹壊すときあるからはい、まあ、ということでね、今日はまあそんな趣味のね、はい、公の場である趣味のお話でございました、はい、それではチャンネル登録、画面バシップもよろしくです。ではまた、バイバーイ。ドイツからやってきたワグナー MC オイル、ワグナー MC オイル、あなたの愛車にこの一本。